もたもたしてんじゃねえ。まだ持って。失礼します。あの、あ、そんなところに捨てたら危ないです。度胸だ。殴られるのは覚悟しろ。でもひるむな。ありがとうございました。あ、いや、メモとかいいから。その、お前名前は立花。はい。もしかしてお前立花の弟？あ、姉ちゃんならいます。立花直人です。あ、はい、呼びませんけど。立花直人。え、タイムリープ？そう、それそれ。姉ちゃん好きか？え、何ですか急に。好きじゃないです。ぶっ飛んだ話だけどよ。え、どういうこと？死ぬ。なんてな。お久しぶりです。彼が君を助けてくれたんですよ。あの日、僕の運命を君が変えた。誰？立花直人です。君はタイムリープしたんです。僕は必死に勉強して警察官になった。今を変えたんです。すいません、竹道くん。姉は君なら姉さんを救える。姉を守るために僕に協力してください。考えられる手は全て尽くしたんです。でもこの君の能力について僕なりの見解がある。タイムリープ、それが君の持つ能力だと思われます。つまり12年前の同じ日に戻ることができる。君は現在の2017年2005年7月4日にジャンプ。7月4日から無意。それ重要です。え、あとそこちゃんと読みました？潜入捜査中に身元がバレ殺されました。遺体の眼下にくり抜かれた眼球の代わりに彼を殺す一部始終を捉えたメディアが突っ込んであったそうです。東京卍會についてできるだけ頭に詰め込んでもらいます。直人はぶっ飛んでいるって言います。それ以前から東京卍會は一般市民の動揺を避けるべく12年前の今日にしか行けないということ。立花を救うために必要なの？君の能力に問題があるとすれば今できることをする。すぐにタイムリープしてある人と会ってください。12年前の中学時代に戻り、姉の死んだ日に戻り、この二人が出会わなければ今の東京卍會は存在しなかった。ある人？東卍のツートップ。あの時僕は君に助けられた。過去に？武道君、戻ってくる時僕と握手をしたと言っていましたね。奴だと思ったけど、直人は俺がタイムリープできると信じているからここまで本気なんだ。それによって僕は君の能力の一部になったのかもしれません。どちらか一方と接触し行動を共にしてその出会いを止めてください。武道君、準備はいいですか？君にしか姉は救えない。どうも。ん？直人？え、何のことですか？とにかく僕の仮説は間違ってなかった。ってことは過去に行けたんですね。やっぱり握手がトリガーだったんだ。ですね。そして君は戻ってきた。竹道君！帰って。わかりましたよ。これで全部。そっちは戻ってきたってことは進展があったんですよね。君のタイムリープ能力は12年前の同じ日に戻るというものです。間違えて握手した？しっかりしてください。空の器だけが現在に残っていたということです。2度目のタイムリープで分かったことがあります。で、佐野と木崎の2人を出会わせないミッションはどうなったんですか？危ないので今後もタイムリープするときは僕の部屋でしましょう。はあ？なんで殺さなかったんですか？マイキー？ああ、佐野ですね。聞いてよ直人、マイキーは不良だけどいいやつでさ。この手で殺してやりたい。あ
姉を殺した奴がいい奴、過去で言いくるめられたんですか？違う。いいですか。そのマイキーは今、あらゆる犯罪に手を染めて、警察でも手に負えない男ですよ。できることなら危険です。痛いんだ。何を聞いても無駄ですよ。一緒にマイキー君を探してくれ。弱々しさがなくなりました、はあ、過去で何があったか知りませんが、変わりましたね、竹道くん。え、さ、マイキーに会える方法を探しますか。ねえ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 、すぐ調子に乗る。マイキーは恐ろしいほど慎重です。架空名義で契約した飛ばしのもの、携帯もおそらく警察でも尻尾をつかめない。誰だこれ。ん、おかしいです。あっくん、竹道くんの友達の。竹道くんがマイキーと仲良くなり、仙道も過去を変えたから。幹部になった今の仙道敦史なら。そうだ、仙道と連絡は取れますか。まあなんとなく想像は。人の住むところですか。うわっ、来たが。手持ちを探すから。はいで。チンパシーか。ハウスダストが。マスク買ってきます。おうおう、走って行ってこいや。早くしてもらっていいっすか。恥ずかしい、あの頃の記憶が蘇ってくるよね。懐かしい。変わってないといいけど。仙道はここにいるんですか。大丈夫ですか。のこのこ来てマイキーに会いたいと正直に伝えてしまったことが気になります。今の仙道は東満の幹部なんですよ。あけすけすぎますよ。警察ですら近づけない相手なんです。いいから俺について来い。来てっけど、社長ってアポある。あの大丈夫ですか。そんなことないですよ、竹道くん。あ、リーゼントじゃねえから気づかなかったか。外で話そう。竹道、心配いらねえから。僕はここで待ってます。気をつけて。大丈夫だって。すみませんが、しばらくそっとしておいてあげてください。少し休みましょう。無理しないでください。助けたいんだ。